にちは。本日はキークエストではなく、もう一つこの妖怪ウォッチのランクを上げるクエストを進めていきます。そのためにロボニャンに会いに行く必要あるんだって。ロボニャンが一体どこにいるのかは私はわからない。おばさんもなんか困りごと、ごめんね、忙しいんだわ。ロボニャンマジどこいるんだろう。そしてマップで時々雲外鏡がいるみたいなので、雲外鏡も見つけたらどんどんと見つけ出していきたいな。え、めっちゃグリルリンあそこおるじゃん。どうした、集会。グリルリンめっちゃいる。おー、いたいたいた。ちょどうした、何してんのロボニャ。うん、お仕置き。わかったわかった、めっちゃおるじゃん。何これ、バトル？いいよいいよ、私たち強くなってるからな。よし、レベル上げ程度にサクッとやってしまいましょう。それではよーいドン。よしよし、余裕余裕、やっぱり強いね。レベルは今みんなこんな感じ、20とか21、22までいってますよ。参った。よし、余裕だったね。もう十分 C ランクへのアップは可能でしょう。これ、おっとい、ごめん、追突しちゃった。おお、全自動作業キット。ありがとう。消えた。これで、おばばの元に戻ればいいそうです。終わってよ、もう OK でしょう。使える？まあ、しょうがないね。さあ、お願いしますよ。Cランクなるかな。ロボニャンは一体何のものだ。お、何何、失敗した。おお、大丈夫大丈夫、いいぞ。すごいね、完成した。やった、ぼっちランクの C、ランクが C になりました。これでどんどん強い妖怪とか会えるかな？うん。いやー、でもビスパーもね、なかなかすごかったよ。お見事。うん。ということで C ランクへの挑戦、クリアしました。ありがとうございます。OK、OK。B とか A とかどんどん上げていきたいね。経験値は250。OK。あ、ガシャコイン。最近ガシャ回してないね。さあ、次はキークエストやりましょう、本来の。どれ？あれ？どれだ？あれ？どれだっけ？おかしいな。あ、もうすでにナビされてんのかな、これ。あ、すでにナビされてたみたいです。オッケーオッケー。じゃあ行こっか。ここら辺みたい。あ、こっち？あ、プールが綺麗になってる。もう掃除終わっちゃったんだ。もたもたしてるからね。まあ私がなんだけど。はい。うん。え、先生がやったの？母ちゃん。ありがとうございます。うん、いや、うまいこと人間に化けてるね。ういっすー、よーし、なるほど、ね、うん、にぎやかな場所、そうだね、行ってみたいね。ここら辺、あ、商店街、いいね。まだまだ行ったことないところがあれば行ってみたいね。今日は冒険の回だ。ついでに雲外鏡も探す旅。よし、じゃあどんどん行きましょう。あ、初めて見た新元町商店街。へえ、こんなところがあるんだ。あ、でもそっか、ここら辺か。あれだ、妖怪ウォッチのシャドウサイドの映画の時になんか近くで吹っ飛ばされて公園で休憩したみたいなところ、ここら辺か。そういうことだね。ん？あ、本当だ。なんかあんまり人でいないね、こんなに街が広いのに。ちょっと不気味かも。
イベントか。この辺にも雲海橋があったら便利だね。遠いもんね、こっからそこまで。でもそれっぽいのないな。あ、雲海橋あるじゃん。でも先にイベントになっちゃうね。行けなかった仕方ない。なんか紫おばちゃん来た。え？受付のおばちゃんなんだ。ヘアチケット？ふみちゃん参加すればいいじゃん。あ、なんか変なの来たよ。もちろんです。え？ちょっと勝手にエントリーしちゃダメよ。そっか、一緒にやればね。だね、いいね、仲良くなってて、微笑ましいよ。いいね、いいね、みんな仲良くなって。待ってね、おばちゃんちょっと待ってて。運が決まったー。どんどん見つけたい。ここ本当もう最果てみたいに遠いところだからね。絶対に見つけたい。よし。ペンギン堂だって。ペンギン堂、なんか、ありそうだけど、なんだろう。実際の建物がなんかモデルになってるんだもんね。お任せを。ん？結構参加者いるんだね。どんな可愛い子たちがいるんでしょうか。お言葉ですが。凍結。なになに。これは。いるんだ。誰だろう。え、結構年齢みんなお上じゃん。なんだ、子供たちじゃないのかよ。普通に大人じゃん。小さい頃から形を手に入れお買い物してました。いつも元気をくれる子供さんが大好きです。うん。2人目はマックの店員じゃん。てかさ、なんでその服装で来るの。絶対あかんよ。コンプライアンよ。通報したるわけね。アウトアウト。次次。クミちゃんと夏目。若いのに。竹が。夏目ちょっとなんかダサいよね。あやめちゃん。さっきこの町に引っ越してきたんですけど、とても賑やかな商店街でワクワクしてます。他は？他紹介されてないじゃん。もうダメなんだな。紹介しなくていいですみたいな。姫のめっちゃ可愛い。やってんだか。おもぐもぐバーガーに投票するの？ 1 位にして話題にしてコンプライアンでっていう。そういうことではないって。あ、じゃあ結果発表聞いてみるか。選べるの？本当に選べちゃうじゃんこれ。いや、だってこうしないと、だってギクシャクしちゃって夏目生まれなくなっちゃってなったら困るじゃん。ちょっとそこは読むよ。私は空気の読める男って言われたいからね。お願いします。第1回新元町桜プリンセスコンテスト栄光のプリンセスに選ばれたのは姫のゆみさんです。おめでとう。商品何だったっけ。おめでとう。ん？お、うるわしのプリンセス。よくぞコンテストの優勝なさいました。なんだ？南の島のリゾート行きペアチケット。へえ。ありがとうございます。ドラッグファインの3000円割引券。なんじゃそりゃ。ペンギンのスペシャルソフトクリーム引き換え券。
ドーナツ10個無料券、ファミリーお食事券。あ、そうなの。あ、渡しちゃったね。まあでもすごいね、太っ腹な企画。姫じゃなくて姫野なんですけど。うん、姫野あやめとのことで、結果は姫野あやめさんという方が優勝しました。ところでマックの店員さんはいつまでそんな格好してんだ。店長がっかり。あー、もう完全になんかフランチャイズ絡みの問題だなこれ。誰か通報してくださいね。では本日の動画はこちらで以上としましょう。よろしければチャンネル登録、高評価、共有ボタンからツイートで、ツイートの拡散も合わせてよろしくお願いいたします。ありがとうございました。